そいつは嘘をついている。そいつは偽物だ。試験官じゃない。俺が本物の試験官だ。偽物？どういうことだ？じゃあこいつは一体。これを見ろ。うわ、サトツさんそっくり。ヌメーレ湿原に生息する人面ザルだ。人面ザルだ？人面ザルは新鮮な人肉を好む。しかし手足が細長く非常に力が弱い。そこで自ら人に化けて言葉巧みに人間を湿原に連れ込み、他の生物と手を組んで食い殺す。そいつはハンター試験に集まった受験生を一網打尽にする気だぞ。やば。確かにあの走りとても人間技とは思えなかったもんな。え？なるほどなるほど。これで決定。そっちが本物だね。やっぱり本物なんだ。試験官というのは審査委員会から依頼されたハンターが無償で任務に就くもの。我々が目指すハンターの端くれともあろうものがあの程度の攻撃を防げないわけないからね。褒め言葉として受け取っておきましょう。しかし次からはいかなる理由でも私への攻撃は試験官への反逆行為とみなして即失格とします。いいですね。はいはい。